バルカ家の栄光と没落ハンニバルの系譜。イントロダクション。古代カルタゴの名門、バルカ家。その栄光と没落の物語は、歴史上最も劇的な家系の一つとして知られています。今回は、ハンニバル・バルカを中心に、この伝説的な家系の歴史を紐解いていきましょう。バルカ家の起源。バルカ家って何なのだ。ただのお金持ちなのだ。バルカ家はカルタゴの軍事貴族で、稲妻を意味するバルクという言葉に由来する家名を持つ名門家系なの。第一次ポエニ戦争で活躍したハミルカル・バルカがこの家系の名を歴史に刻んだのよ。へえ、稲妻ってかっこいいのだ。彼らの戦術や戦略はまさに稲妻のように素早く効果的だったのよ。ハミルカル・バルカの時代。ハミルカルってどんな人なのだ。ハミルカル・バルカはカルタゴの優れた将軍で、第一次ポエニ戦争後のカルタゴを立て直した人物なの。特にイベリア半島、現在のスペインとポルトガルでの領土拡大に成功したのよ。でも負けたのだ。確かに第一次ポエニ戦争では敗北したけど、その後の再建と拡大は見事だったの。息子のハンニバルに対するローマへの敵外心の教育も後の歴史に大きな影響を与えたのよ。ハンニバル・バルカの台頭。ハンニバルは小さい頃からすごかったのだ。そうね、9歳の時に父ハミルカルの前で変にローマを憎み続けると誓ったって言われているの。若くしてイベリアでの軍事作戦を指揮して、26歳でカルタゴ軍の最高司令官になったのよ。象に乗って山を越えたって本当なのだ。そうね、紀元前218年アルプス越えは軍事史上最も有名な作戦の一つなの。象37頭を含む大軍を率いての越冬は当時としては信じられない偉業だったのよ。関内の戦いとその後。一番すごい戦いってどれなのだ。やはり関内の戦いね。紀元前216年ローマ軍8万人以上に対して数的劣勢にもかかわらず完勝したの。包囲殲滅戦の教科書的な戦例として今でも軍事学校で研究されているのよ。でも最後は負けたのだな。そうなの。イタリアでの戦果を政治的に活かせなかったことと、本国カルタゴからの十分な支援が得られなかったことが致命的だったわね。バルカ家の没落。結局どうなったのだ。第二次ポエニ戦争の敗北後、ハンニバルは亡命を余儀なくされて、最後は毒を飲んで自害したの。カルタゴ自体も紀元前146年に滅亡して、バルカ家の栄光は完全に失われてしまったのよ。悲しいのだ。でも彼らの軍事的才能と果敢な挑戦は2000年以上経った今でも多くの人々に影響を与え続けているのよ。まとめ。バルカ家の歴史は、軍事的才能と政治的現実の狭間で揺れ動いた、一つの壮大な叙事詩と言えます。彼らの物語は、個人の才能がいかに歴史を動かしうるか、そして同時に、時代の大きな流れの中での限界も示しています。現代においても、リーダーシップと戦略的思考を考える上で、バルカ家の歴史から学ぶべきことは多いのではないでしょうか。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。